Peggy 12. やっぱりもうそれぞれね、車ニードフォースピードによって車のチョイスは違うと思う。まあそれがあるからいろんな種類があって面白いんだと思うし、戦える車も違うから面白いんだと思うんだよね。だからそれぞれの車でみんながね、好きなチョイス、もう本当に何でもできるんでね、いろんな選択をしてもらって、いろんな経験をしてもらって、もちろん失敗もあると思うけど、このゲームでね、いろんな経験をしてもらってね、もう実車と同じなんで、楽しく戦えるように、なれればいいなって思ってるね。ニードフォースピードでも戦おう。